皆さんこんにちは、猫背のアジト、理学療法士の小峰武明です。1ヶ月チャレンジ5日目になります。昨日は体のねじりのワークをね、回旋のワークをやっていきましたけれども、今日は肩周りのワークをねしていこうと思います。今日の体のコンディションチェックのために、一旦ねこのように肩に回してみてもらって、動きのチェックをしてみてください。終わった後に体、肩周りがすごくスッキリしている感覚があると思います。ではまず皆さん右手から行こうと思うので、手を軽く右手持ち上げていただいたら、左手でこの脇をねこのようにあてがってもらって、軽く筋肉をつまむような形でキュッと挟みます。この状態で肘でね円を描くように回してください。で、大胸筋がね伸びていくポジションは、手が前で回してるとあんまり効果がないので、できるだけ肘で後ろかつ上にね大きく回すようにしてください。まずは後ろから前回しをしたら、今度は逆、前から後ろ回し、ぐるっと大きく回していきます。徐々に慣れてきたら回す範囲を大きくしていってください。さらに余裕がある方、回すとき手のひらを自分側ではなくて外側に向けて回してもらうと、より大胸筋の伸びが感じられると思います。 OK です。今度はですね、鎖骨周囲にアプローチしていこうと思うので、鎖骨、皆さん分かりますかね、この辺に走っている骨なんですけれども、鎖骨の下にですね手を少し当ててもらって、体の中央からですね鎖骨の下をこのようにマッサージしていくように、外側にずらしていってください。端まで行ったらもう一度内側に戻して、内から外にゆっくりとマッサージをしながら外に、もう一回だけ行ってみましょう。内側から外側に、そしてこの辺でねちょっとね硬い骨ですね、隆起している骨が見つかると思うんですけれども、そこ実は肩甲骨の右後突起という場所になります。そこに小胸筋という筋肉がついているので、その少し下側、この辺ね少しまずクリクリと、マッサージをしてあげてみてください。小胸筋が凝り固まっている人は、この辺ね軽く押すだけでもかなりね痛みのある方いらっしゃいますので、痛い方はですねこの辺がまず少しほぐれるまで軽くマッサージをしてください。だんだんここの痛みが取れてきたよという方はですね、先ほど同様に肘で円を描くように前から後ろ方向に回していってください。そして小胸筋が一番伸びるポジションっていうのは、肘がね高く上がったポジション、かつぐーっと後ろに肘を引いたポジションになりますので、このポジションに持っていけるように、できるだけ肘をですね大きく後ろに円を描くように意識をしてみてください。回数を重ねていくごとに徐々に肘で円を描く、この円の大きさをですね徐々に大きくしていっていただけるといいかなと思います。 OK です。最後1箇所いきます。今度はですね肩甲骨の脇に対してアプローチしていきますので、軽くこのように手を上げていただいたら、肩甲骨の外側をこのように軽く外していただいて、手をですね万歳していきましょう。前から上に万歳をしていきます。そしたら今度は横から開くように、横から開くように、はい結構です。ゆっくりと手を下ろして解放してもらって、肩ストンと落としてもらうと、実施した側のね右側の肩少し落ちている感覚があると思います。そしたら反対側同様に行っていきます。まずはここですね、大胸筋、少し手を上げた状態で胸に手を当てて、軽く大圧するように挟んであげてください。そしたら肘で円を描くように後ろから前にまず回していきます。後ろから前、後ろから前、痛いなという箇所が少しある方はマイルドにですね、そんなに大きく回さなくていいので、少し痛気持ちいいなとか、回しやすいな、気持ちいいな、そんな感覚で回してみてください。今度後ろ回しですね、肘でできるだけ大きく円を描く、余裕がある方手のひら外側向け、ぐーっと肘で大きく円を描く、筋肉にもう少しですね圧迫を加えながら手を回していただくと、よりねストレッチ効果、マッサージ効果を生んでいきます。はい、 OK です。
では今度鎖骨の周囲ですね。このまず鎖骨の下に当てていただいて、手を内側から外側に動かしていきましょう。ここはですね、大胸筋がつく場所にもなりますし、あとは後傾筋といって、ここの下顎、顎の部分からぐーっと広がって鎖骨の下までね、ちょこっと伸びている首の前の筋肉というのがありますので、この辺ね、少しほぐしてあげるだけでも、肩の周り、首の周りにも少しね、いい影響を及ぼしていくと思います。そしたらこの辺で硬い突筋を見つけられますでしょうか。肩甲骨の右後突起になります。このちょっと下、小胸筋に軽く大圧刺激、少し押す刺激を加えてもらって、軽くマッサージをしていきます。結構パソコン作業だったりとかが多い方はですね、この辺凝り固まりやすくなりますので、入念にね、マッサージをしてあげるといいかなと思います。そしたらその位置を軽く押していただいた状態から、同様に肘で円を描くように肘を大きく回してください。できるだけこのポジションですね、肘の位置が高いポジション、かつ後ろに下がったこのポジションに行くと、小胸筋が一番伸びやすいポジションになりますので、そこまではできるだけ持っていけるように。そして徐々に肘で円を描く、円のサイズを大きくしていってください。あと3回ぐらいいきましょう。1、2、3、で最後は脇ですね。肩甲骨の外側に対してアプローチしていきます。少しバンザイをしていただくと、肩甲骨がこの辺にグッとね、前に出てくるので、そこを軽く外していただいて、この状態でまずはですね、ここからバンザイしていきます。5、6回やっていただくだけでも随分違いがあると思います。そしたら今度は手を横側から上に上げていきます。はい、結構です。では一度肩をすくめてガラッと下ろしていただいて、スタートと比べてどうでしょう。肩の回した時の違和感だったりとか、突っ張り感、こんなのが少しね、減ってる方多いと思います。はい、5日目のストレッチエクササイズの動画はここまでになります。明日はですね、少し上に上がった首周りのエクササイズをしていこうと思いますので、ぜひまた皆さん動画を見ながら一緒にチャレンジしていただければと思います。それではまた明日の動画でお会いしましょう。またねー。